カストロベルでは、スペイン、ガリシア州、ルーゴ県の自治体、コマルカで、ルーゴに属す。ガリシア統計局によれば、2010年の人口は3012人。ガリシア語話者の自治体住民に占める割合は99.21%。カストロベルでは、ルーゴ県の中央部に位置し、コマルカで、ルーゴに属する。北は、カストロデレートポルト、南は、 バラーチャとオコルゴと東はバレイラと西はルーゴの各自治体と隣接する。無数のオーバーが山地から流れ、それらはミーニョ川の支流であるギマラス川、アスマラ川、ロメアン川、オーテイロ川、トルデア川へと集まっている。気候は内陸性の影響を受けた海洋性気候で、冬季の1月には平均摂取5.6度まで下がるものの、 夏季の平均摂氏17.7度と過ごしやすい気候である。年間降水量は平均1000ミリメートルである。カストロベルでは、ルーゴ司法官かつくに属するカストロベルでは16世紀までは、レモス伯爵の所領であった。19世紀には、カルリスタ戦争の舞台の一つとなった。自治体市長は、ガリシア社会党の所セマリーアーリアスフェルナンです自治体評議員は、 ガリシア社会党7ガリシア国民党3ガリシア民族主義ブロック1となっているカストロベルでは37の教区に分けられるありがとうございます